ビューティーカメなんすかそれ。ネギ畑と子供たちをいっぱい呼んでますから、はい、野球で決着をつけようと。何の決着よ。何かあったんですか。何もないです。とりあえずなんか野球でやってみようかっていうノリで、じゃあ早速呼びましょうか。ネギ畑、ね、ネギ畑カメおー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 、結構多いな。めっちゃ可愛いでしょ。ね、5人ですよね。あと男性の初対面ですけどね。そうですね、はい、頑張りましょうね今日はね。よろしくお願いします。はい、ネギ畑の対戦チーム田代キッズを呼びたいと思います。田代キッズカメー。はい、今日のネギ畑対田代キッズのねメンバーです。今日はグローブがいりますよね。そうですね、野球ですから。あ、今日はグローブをね、あ、準備してます。そうですか。もう予算あったんですか。あります。軍手じゃないですか。いや、グローブでしょ。軍手といえるグローブがない人にはこれを配ってね。なんか違うグローブありましたけど、はい、ルールはね、適当でいきます。強気カメお待たせいたしました。まもなく開始でございます。はい、はい、お願いします。この試合、どっちが強いかというよりも、球界最弱チームはどっちなのかといった感じでしょう。あーっと、まさかのサイドスローです。野球もできないのにサイドスローとは舐めたもんです。危ない。やはりノーコンピッチャーです。ファールです。ファーストの選手、気性が荒いです。思いっきり投げた。あーっと、スマホが落下。サイズ感からしてガラクシーでしょうか。なんで押すのでしょうか。意味不明です。草むらから生還。草むらからロングスロー。はじめた。誰もいないところへ全力送球。なんだこれ。ネギ畑一辺選手、垂直に振り下ろした。縦振りスイングは見たことありません。どんな球でも打つのがネギ畑の特徴です。打った。ファール。あーっと、これは恥ずかしいミスです。牽制激怒。怒っている。すごく怒っている。大きい。そして誰もいない。ファーストから厳しいヤジが飛ぶ。味方へ容赦ない攻撃だ。1回裏、田代キッズの攻撃。あーっと、変なところへ送球。笑っているが、味方はいい迷惑だ。県政選手がそのままホームへ突っ込み、1点返した。叩きつけるようなタッチアウト。なんだこれは。落とした。これがシングラ流でしょうか。いい当たりだ。あーっと、投げ方はクールだったが届かない。これはまずい。味方を見たらアウトになることは教わっていないのか。外した。速い。全力で潰しにかかっている。出た。焦って変なところに投げる癖。取れない。ここには溝があります。溝にはまったのかもです。
ランナーが続々とホームイン。いい当たりだ。よっしゃ。全然届かない。流れは完全にネギ畑だ。もう頭の中も混乱しているようです。これはいったか。もうやめたい。息が苦しいと思っているのかもしれません。言わなくていい。これも取れない。今のは何でしょう。すいません、こけました。めっちゃ息が上がってますよ。勝負じゃないですね。でもね、このままでは終わりません。キックベースボールします。キックベースボールします。ここでね、勝てますよ。私たちはスコア、スコアなんないと。強引に種目を切り替えました。と余裕のタッチです。キッズを惑わす作戦でしょうか。このピッチャーいきなり投げます。注意です。これはまずい。田代キッズに立ちはだかる2枚の壁。さあどうする田代キッズ。やはりダメか。いった。これは一気にホームまで行くわ。足が遅いのが気にはなる。一戦先取したのは田代キッズチーム。これはうまい。やっちまったな。せこい。この選手とにかくせこい。届かない。そして追いかける。ぶつかる。手にスマホを持っている。マジありえない光景の今時間に何が正解なのかわからなくなりそう。あらた、邪魔。完全にピッチャーに遊ばれている模様。ピッチャー、ゴールデンクリージャー。試合中の撮影は危険です。親父の遺伝子か。ジャンプ力が足りない。靴が飛ぶ。走っていいよ、走っていいよ。両チームがそれぞれのゲームを取り、最終決戦ドッジボールで勝者が決まります。なおドッジボールはハウエバーでお送りいたします。愛の始まりに心戸惑い背を向けた夏の頃、今思えば頼りなく揺れてた。若すぎた日々も罪、それでもどんなに離れていてもあなたを感じてるよ。今度もどうたら一緒に行
本日の対決はクロちゃんが思ってもいなかった運動神経を発揮しまして最後に一人残ったので今日はネギ畑の勝ちでーす。また違う対決をねゲームでもいいし、いつでも受けますので、戦ったらぶっ壊れてしまいましたで、うん、これちょっと直していかないとね。はい、どうでしたか、ネギ畑、今日は楽しかった？楽しかったね。最後はどっちも出なかったんだけど、ほんのね、体力がない。このままボロが出ましたよね。ああ、取った。うん。チーンってね。はい、ちょっと面白いこと待って。お願いします。